Hey liebe Leute, ich bin's wieder, euer Crush for the Vegetarian, zurück bei Let's Play Fire Emblem Three Houses. Bevor wir jetzt mit der nächsten Hauptmission beginnen werden, wird es Zeit für weitere Unterstützungsgespräche. Doch zuvor habe ich offscreen erstmals wieder ein bisschen die Fähigkeiten angepasst, als auch das Inventar so gut wie möglich verbessert. Und darunter einigen sogar brandneue Waffen gegeben. Ja. Und ich würde nun sagen, legen wir jetzt erstmal los mit den nächsten Unterstützungsgesprächen. Angefangen mit Ferdinand, der schon mit ziemlich vielen den höchsten Rang hat. Fällt mir gerade auf. Na gut, jetzt. Und jetzt wird es Zeit, dass er A-Rang mit Flame bestreiten wird. フレ、謝罪させてくれないかね。フェルディナンドさん、謝罪と何のことですの？前に武具を手入れしていた時、君に怪我を負わせになっただろう。あ、いや、だわやわす。あれ以来、君に避けられている気がしてね。改めて謝りたいと思ったのだ。あ、避けているだなんて、そんな少しはあるかもしれませんけれど。 いや、やはりそうか。ならば私に。違うのです。避けてしまったのは恥ずかしさゆえですの。あなたって割と細身だと思っていたのに、とても強い力で抱きしめられて。うん。それ以来ドキドキしてしまって。オーマン。そうだったのか。まあ。 日頃から鍛えているから。ヘイエミリー、見ないわけフラットウェア。後を絶たないから、人を抱きかかえるなど日常茶飯事だし、そんな時は男も女もお構いなしだからね。君など相当軽い部類に入る。だからまあ、そのなんというか。そうでしたの。人を抱きかかえ慣れているということなのですね。いや、それは語弊があるな。 抱えるのは人を助けるとき、緊急時のみだよ。わかりましたわ。私を抱きかかえたのも人助け、ドキドキする必要もないということですね。いや、それでしたら人助けでなく抱きかかえてみてもらえますか。お、は、なぜなのだね。私、あの胸のドキドキをもう一度経験してみたいんですの。 Ich glaube nicht, dass es ausschließlich auf Schlachtfeld beschränkt ist. なるほど。私は勘違いしていたようだ。君がこれほどに純真無垢だったとは。私は認識を改めねばなるまい。よかろう。君の望むまま抱きかかえてみせるとも。ありがとうございますわ。では早速お願いしてもよろしいかしら。 Sie ist schon wirklich bezaubernd, das muss man ihr lassen. So. Ah. Schau einer an. Linhardt hat auch jetzt mit seinem Mann schon wieder Aram-Gespräche, beziehungsweise den ersten Teil davon. Ja, stimmt, mit Catherine, da hat er immer die Diskussion ausprobieren zu wollen, selbst die Waffe ausprobieren zu wollen und... Ja, deswegen mal schauen, was daraus entsteht, deswegen fangen wir gleich mit ihr an. Linhardt. あんたが夢のためなら命を懸けられるってのは分かったよ。けど、なんでそこまでするんだ？あんたは面倒くさがり屋じゃなかったのか？面倒くさがりですよ。むしろ、だからかもしれませんね。知らないまま研究を進めて、それがすごく無意味だったらどうするんですか？無知がさらなる危険を生むことだってあるんですよ。そうですね。例えばあなたは、 雷帝を誰が何のために作ったのか知ってます？そりゃ女神様が
それです。そうやって女神様の力だって思考停止しちゃってますよね。何を材料に、どんな技術を使って、どういう構造で作られてるのか、そういうことを知って、遺産の持つ力と危険性とに向き合って初めて、新しい知恵を手に入れられるんですよ。喋り疲れた。Oh man, Linhart。そのくらいで疲れんなよ。まあでも、あんたの考えは分かった。それに命をかけるってんなら、私が止める理由はないが、一つ覚えておけよ、リンハルト。ノキエスティ・シュタフェ・セプスト。猫をも殺す、でしょ。すでに何度も言われてますよ。あんたもいい根性してるな。何が起こっても知らないぞ、私は。仕方ないんじゃないですか。知ることに危険はつきものなんですから。毒草を見つけた人も、薬草を見つけた人も、最初は危険を冒して草をかじったはずです。どうやら僕も、そういう類の人間みたいなんですよね。うん。やれやれ。負けたよ、あんたには。一度だけ貸してやるよ。全力で雷帝を使ってみろ。何かあっても心配するな。私が見ててやるからさ。Oh, und da sind wir es noch nicht mal. Naja, das kommt dann noch. So, mit Dorothea nun den Abschluss, das Abschlussgespräch. Ah, Dorothea. Koko ni itan da ne. Rin-kun. Watashi ni naniko? Moshikashite, shokuji no sasoi kashira? Ya, sore mo aru kedo. Kimi ni iwanakya naranai koto ga.僕は前に逃げてばかりの人生もいいって君に伝えたと思うけど、なんだかそれだけだと君に不親切な気がしてね。不親切ってどういう話かしら。実を言うと、僕は不安に感じてることが一つだけあるんだ。逃げ続けた結果、いつか逃げる場所がなくなる可能性があるんじゃないかって。僕は嫌なことは全部避けちゃうから、苦手なものは減らないし、痛みにもなれない。そういう意味では、強くもならない。それで？それだけ。でもたまにすごく不安になる夜もある。なんだ、そんなことだったの。そんなの我慢してたって同じでしょ？いつ限界が来るか、不安になる夜ばかりよ。でも、ありがとう。リン君の本音が初めて聞けた気がした。初めてって、僕が口にすることは全部本音だよ。本当に？なら、あの時の言葉も？あの時ってどれかな。私は頑張ってる立派な女の子だと思うってやつ。本当？ああ、そうだよ。そうなのね。慰めの言葉かと思っていたわ。リン君は私のことをそんな風に見てたんだ。何かおかしいかい？ずいぶんと嬉しそうだけど。おかしいわ。リン君って本当におかしい。生き方も何も私とは真逆ね。笑ったらお腹が空いてきちゃった。ああ、そういえば、僕は君を食事に誘いに来たんだけど。あれ、そんな話だったかしら。最初に君に聞かれた時に、それもあるけどって言ったよ。まあいいや。食堂でいいよね。街に出るのは面倒だし。まあ、いいか。あなたの楽な生き方に、ご一緒させてもらおうかしら。Also, da sieht man wieder, wie vielseitig die Charaktere sein können. Ja, das geht jetzt auch nicht. Aber ich will es auch mit Dorothea eingehen. So, mit. Oh, mit Flynn. Ah, ja.
liest gerade ein Buch. Miharuto-san, gokigen yo. Shisho nagameteiru dake desu wa. Kou shite yonde ireta, sugisatta toki no nagasa o jikkan dekimasu na. Fodora ni wa 1000 nen ijou mono rekishi ga aru shi, kyoumi bukai shiryou mo kazu ooku nokotte iru kara ne. Hito no itonami no kiroku mo, tadakai no kiroku mo, jissai ni mita ka no youni souzou dekiru. Demo kimi tte kawatte iru ne.自分が生きた時間でもないのに実感できるだなんて。あら、言葉のあやですわ。それより僕たちの紋章についての話なんだけど。まあ、またですの？ちょっと試したい実験があるんだけど、これがまた厄介なものでさ。厄介な実験？私、痛いのは嫌ですわ。いや、痛くは。ん？そこはちょっと自信がないけど、痛みよりも問題があって、僕と君が結婚しなきゃできない実験なんだよ。うんうん、私とあなたが結婚、結婚。うん、大紋章と小紋章、しかも同じセスリンの紋章を持つ二人が結婚して子供を作った場合、紋章がどうなるのか検証したいんだよ。私とあなたの子供の話をしてらっしゃるのか。わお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 、チル。同種の大紋章と小紋章を宿す者同士が結婚した例は記録上で、レナーズ、驚くことに。だから実に価値のある実験になるよ。子供は多いほど。ちょっと一旦話を戻してくださる？ん？どこまで戻るの？子供を作るところから結婚するところまでですわ。私、詳しくはありませんが、結婚とは愛し合う二人がするものでしょう。僕は君のことを好きだよ。あとは君の気持ち次第かな。好きなのですか？私のことが？初耳ですわよ。そうじゃなきゃこんなに君と話したりしないよ。ああ、でもそろそろ疲れてきたから話の続きはまた今度。Nein。私と話すのってそんなに疲れるんですの？誰と話しても同じだよ。考えを言葉にして、口を開いて声にして、疲れるでしょ。あ、子供を作る話は前向きに考えておいてほしいな。それじゃ。結婚が実験で子供を検証？私のことを好き？腑に落ちませんわ。どうにも腑に落ちませんわ。The fuck? Was ist denn? Was war das jetzt gerade? Gut, er hat sie zwar auch gern, aber das ist alleine aus Forschungszweck. Lenhard! Also das schockiert mich jetzt gerade. Das schockiert mich jetzt gerade über dich. What the fuck?Und von nur 5 oder 6 Kinder. Ja. Das alleine schon zu kriegen ist ziemlich schwer. Ich meine, ich bin in einer Familie aufgewachsen, wo ich viele Onkel und Tanten habe. Naja. Die Eltern von meinem Vater sind ja auch schon über 60 Jahre verheiratet. Ja. Ein wirklich seltener Fall, aber... 5 oder 6, einfach nur 5 oder 6 Kind. Oh mein Gott. Was denkt der? Was? Gott, ich muss das erstmal verdauen. Und ich habe noch mit ihnen ein Gespräch. Was wird denn jetzt noch Petra bitteschön sagen? Gut, das ist noch nicht das Abschlussgespräch, aber dennoch. Was? Gott, ich weiß echt nicht, was ich davon halten soll.少し知恵借ります。良いですか？ああ、ペトラか。どうしたの？私、先ほど狩り出ました。鹿、イノシシ他多く狩るでした。厨房そば運びました。そしてまさか解体を手伝うの？無理、絶対無理だから。血は無理なんだよ。Und warum kämpfst du dann? 違います。解体、狩る、
すぐ行うします。血早く抜き、内臓早く外す。新鮮美味の肉、それ必要です。厨房運ぶ、肉すべての処理済んだです。そうなのか。じゃあ何？料理もそんな得意じゃ。私燻製作る予定でした。大量の肉、保存待ち。geräuchertes Fleisch, huh? しかし燻製用の薪、予定外不足します。していました。今から集める難しくあります。夜暗くなるしまうです。そういうことか。一晩くらいなら寝かせといても。Was ist vielleicht möglichst frisch haben möchte? ない 肉あります。考える欲しいです。あなた知恵よく働きます。協力。私頭下げます。そこまで言われると困るな。そうだね。そういえば、修道院内の崩壊した一角に高そうな机や椅子が残ってたよね。修理すれば使えるものもあるかもって捨てないでいたはずだ。高級な家具には奈良やブナでできてるものも多い。それらは立派な訓練材になるよ。ああ本当ですか？素晴らしい、天才の知恵です。それほどのことじゃ。まあ修理できそうなやつは外して、壊れてるやつから選ぶといいよ。感謝するです、賢者リンハルト。さあ行きましょう。え？行くってどこに？家具選別、リンハルト得意でしょう。私力貸す望みます。それは面倒だな。いや選ぶだけならまだいいよ。でもその後必ずそれを運ぶ仕事が発生するでしょう。勘弁してよ。全て見通す知恵素晴らしいです。ぜひ願う、恋願います。なんで君は僕なんかにそう何度も頭を下げて。分かった分かったよ、僕の負けだよ。君のお願い聞いてあげるから。naja, das sind die Konsequenzen dafür, wie du mit Flying da geredet hast. Wirklich. Der stellt sich das so einfach vor. Oh Mann. So, Casper und Catherine, hm? Jo, Kasper. Ich bin ein bisschen nervös. Ach, je. Ah, ist schwierig. Ich bin an deine Stärke けど、あんたの正義には共感できねえ。だからどうなんだろうと思ってさ。あんたに憧れるのは間違いなのか？さあな、その答えは自分で見つけるもんだ。けど一つ先達からの言葉をやろう。おお、ありがたく聞くぜ。以前私は子供でも容赦なく切るって言った時、あんた顔をしかめたよな。大方共感できないのはその辺なんだろ。うん、ああその通りだ。命令だって子供を切るなんて。その子供が剣を持ってても切らないか？自分を殺そうと振るってきても、うん、身を守る必要があるなら仕方ねえ時も。多くの子供が殺し合ってたら、一家全員を殺された復讐を果たそうとしてたら、どうやって止めるんだ？誰を切ればいい？そんなことその場になってみなきゃ分かんねえよ。意地悪な質問してすまなかったな。その場になっても分からんことだらけさ。人を生かすか殺すか、助けるか助けないか、生殺与奪の選択は簡単じゃないんだ。生殺与奪の選択。あんたは正義感の強い男だ。強い信念だって持ってる。けどそれだけじゃダメなんだよ。この正義は対立を生む。その場の勢いだけで決めてちゃ公正な判断はできない。だから私の正義はレア様の正義、ひいてはセイロス教の正義と同じなのさ。自分の正義と違ってもレア様やセイロス教の正義に従うのか？そうじゃない。私の正義はレア様の正義なんだ。
そこに違いなんて生まれないんだよ。私がそう決めてるんだから。そんなの納得できねえよ。正しくないって思うことねえのか。迷ったことはあるな。ほらあるじゃんか。それでも人の正義に従うのかよ。人じゃない、女神様の正義に従うんだ。私は自分の好ましく思ってたやつが滞在人となった時迷ったよ。罪から目を背けるのが正義か、そいつに裁きを受けさせるのが正義か。それでどうしたんだ。迷った私は答えを出さなかった。主に正義を問うたよ。それ以来私の正義は主と共にある。己の剣の正義を何に託すか、よく考えるんだなカスパル。Ja, es ist schon verständlich, dass es eine schwierige Entscheidung für ihn ist. So, Bernadette jetzt mit ZF. Werden die beiden langsam warm miteinander? Finden wir es raus. Bernadette, was ist das? Ah ja.気にする必要はない。怖いとはたまに言われるのだ。私は厳しいところがあるからな。そのせいだと諦めているよ。だがああも派手に逃げ出されると少し胸に込み上げてくるものが。逃げないようにしますから、しますから。泣かないで。そうです。この前何を書いてたんですか。お別れの手紙じゃないんですよね。ん？ああ、あれは偶話を書いていた。聖人インデッハを主役にしたな。偶話？そうだ。死聖人の一人であるインデッハは過剰なまでの人見知りで、周囲の人と打ち解けるのが増えてて、よく一人でいたという。なんだか親近感が湧いちゃいますね。ああ、いつも湖の底に引きこもっているようなやつだからな。引きこもって、何です？ただの独り言だ、気にするな。それより聖インデッハだが、手先がとても器用で、それを使って人々の悩みを解決し、慕われたとも言う。何かが苦手でも他の得意なことでそれを補えるという教訓になる予定だ。へえ、私も手先の器用さはそこそこだって自分では思ってますけど、それで悩みを解決するとか絶対に絶対に無理ですね。いや、du bist gefährlich geübte Fernkämpferin。そんなに断言せずとも。しかし思えば君とは共通点が多いな。インデッハの紋章を持っているからな。Mm-hmm. そうなんでしょうか。確かに私の紋章はそれですけど、でも聖インデッハさんの人生に少し興味が出てきました。完成したら読ませてくれませんか。ああいいとも。彼の聖は良き模範となるかもしれん。ありがとうございます。楽しみですね。Ja, wenn es um schüchterne Personen geht, da ist es klar, dass dann Bernadette da Interesse dran hat. Aber ja, ich meine, Bernadette unterstütze ich ja wirklich besonders, weil, ja, sie ist ja den anderen nützlich aus der Ferne. Sie snipert die Gegner weg. Das ist ja ihre große Stärke. Und das ist natürlich auch praktisch. Taktisch vom Vorteil für die Gruppe. So, Dorothea und Petra haben ein Abschlussgespräch. Schauen wir mal. Oro, Petra-chan. Nenika Schirabemono Kashira? Hi, Dorothea. Yakudatsu Senjutsu Chosa Tsuru Imas. Aikawarazu Erai wa ne. Watashi nanka,
戦い続きでうんざりなのに。うんざり、わかります。戦争を早く終わらせる望むです。そうね、早く終わらせたいわ。戦場に出てばかりじゃ肌も髪も傷んじゃうもの。いい、賛同します。髪傷む、結いにくい、大変です。エトラちゃんの髪ってあまり見ない結い方をしてるものね。ブリギット独自のものなのかしら。ちょっと触っていい？はい、構いません。私たち一族伝わる結い方です。細かく編んだ髪をさらに大きな束にしてまとめているのかしら。手が込んでるわ。その言葉喜ばしいです、うん、毎日時間かかる、編みます。毎日か、そりゃそうよね。このままじゃ寝れないものね。後で私にも編み方を教えてくれる？あなたとお揃いにしてみたいの。それでできるようになったら今度は私があなたの髪も編んであげる。どう？妙案です。私あなたとお揃い嬉しいですから。私も嬉しいわ。私以前困惑しました。あなた近く慣れ慣れしい思いました。しかしそれあなたの優しさ、私理解した時感動するでした。今私あなたいない考えられません。ああ大切な存在です。エトラちゃん、そんな風に言ってくれて私も感激。いや、sie ist auch liebreizend。 慣れ慣れしいって思われてたのはちょっと悲しくて泣いちゃいそうだけど。 Ich wünschte, ich würde so eine Person wie Dorothea treffen können。 私胸貸します。冗談よ。でも本当に泣きたい夜があったらあなたの胸借りるね。はい、いつでも貸し出し中です。ちょっと、貸し出し中だったら私が借りられないでしょ。そうでした。私の胸売約済みですか？それもちょっと。まあ何でもいいわ、ペトラちゃん。あなたと話していると玉の腰なんてどうでもよくなるわね。どうでもいいならあなたブリギット来ますか？え？ん？戦争終わる、終わったら私のふるさとあなた見る望みます。そんなお誘いを受けるなんて、私ちょっと胸が高鳴っちゃうわ。ありがとう、ペトラちゃん。約束よ。So, Felix mit Ingrid und Seth. Na schön. Ladies first, würde ich sagen. Oi. Ah, ごめんなさい。本に夢中で気づかなかったわ。またくだらん物語か。私だって別に毎日毎日物語ばっかり読んでるわけじゃないわ。これは想定外の事態が起きた時の行動についてまとめた、まあ一種の問答集よ。あなたが話し合いでみんなを沸かせて以来ちょっと興味が湧いて。ほら、例えば主君の名誉遂行中自らの領地が危機に陥った場合どちらを優先すべきか。くだらんな。あの時俺はあくまで戦術の話をしたんだ。くだらん倫理の話をしたわけではない。でも通じる点はあると思うわ。まだ先を読んではいないけどこの問いの答えはきっと主君の命なんでしょうね。それが騎士の職務であり誇りなのだから義務に私情を挟むのは許されないわ。でも私がそんな状況に直面したら人としてそんなことはできないと思うし、
もし誰かが訓命を優先しようとしていたら、私はきっと止めずにはいられない。お前は騎士などには無関な。そろそろ真剣に結婚相手でも探したらどうだ。何それ。言葉の通りだ。あなたが騎士道とか騎士の誇りとかそういうものを嫌ってるのはわかるわ。だからといって家の跡取りという自分の義務から逃げてばかりだったあなたに、そんな偉そうなことを言われる筋合いはないわ。そうかもしれんな。だが少なくとも俺は戦場で自分が何を優先すべきかは知っているつもりだ。兄上がそうだったようにな。グレンのことは、まあいい。せいぜいいつまでも迷っていろ。Hör auf, seine eher harsche Art und Weise die Gleichheit nur beibringen, dass sie ihre eigene Entscheidung treffen soll. Ich verstehe schon, was in Felix vorgeht und was er damit bezwecken will. So, wie war das jetzt nochmal mit Zeteth?